週連続のキャンプです。先週は5時間以上かけて長野で雪中キャンプをしてきました。なので今回は近場でのんびりキャンプをします。やってきたのは麓っ腹。静岡の単身赴任先から一般道でも2時間ほどで来られます。キャンプ道具は前回のキャンプからほとんどジムニーに積んだまま。準備もストレスがありません。今回のテーマはのんびり過ごす。新年早々、仕事は過密スケジュール。キャンプに出かけて自宅で息抜きをするように過ごそうと思います。焚き火をするつもりはありませんが、薪の準備だけはしておきます。先週のカンソロキャンプと打って変わって今日は人気の麓っ腹、まるでキャンプ村にやってきたようです。いつもの富士山トイレ周辺は賑やか。翌日イベントがあるらしく全泊組でしょうか。もう少し静かに過ごせそうな場所を探します。この辺が良さそうです。今日は珍しく午前中にチェックインしたので少し余裕があります。新しいキャンプギアもあるので使い勝手を確かめつつのんびり設営開始です。この辺りは砂利が多い。石にぶつかりペグがなかなか打ち込めません。何度も来ているので分かっています。位置を変えながら根気よく打ち込んでいきます。ペグが一本抜けました。打ち込みづらいのに意外と脆い。この前の週の1月の3連休、強風でいくつものテントが吹き飛ばされている様子を SNS で見ました。そんなことがここで起きていたのかと思うくらい今は穏やか。でもいつ強風が吹くかわからない。油断はできません。今日はのんびりくつろぎたいのでお座敷スタイル。グランドシートを敷いてエアマットと夏用の封筒型寝袋をラグ代わりに敷いていきます。
だらだら過ごせる空間を作ります。お昼はいつものカップラーメンの予定でしたが、先日テレビで富士宮焼きそばの特集をやっていたので、富士宮焼きそばを作ります。具材はシンプルにソーセージとキャベツ。簡単に作ろうと思います。ノンアルをより美味しく飲むためにタンブラーを買いました。泡が柔らかくきめ細かい。それだけでいつものノンアルが少しだけ特別に感じます。出発前日は夜中まで仕事をしてキャンプに持ち込まないよう頑張ったのですが、どうしても対応が必要な仕事があります。
おしゃれなお座敷キャンプには程遠い、一人暮らしの男子学生の部屋のようです。眠くなってきました。今回は昼寝も予定に入っています。30分だけの昼寝でも最高に気持ちよかった。風も吹いてきたし、焚き火面倒になりました。夕食までのつなぎで久しぶりにスモークをやってみます。コンビニに売っているレンジで温めて食べるししゃも、火が通っているから手軽にスモークできます。
ちょっとスモークすると途端にノンアルのつまみになります。今度はチーズもスモークします。1回目よりもいい色。チーズはトロトロです。スモークをつまみながらゆっくりしていると、気づかないうちに空気が変わっていました。風が少しずつ強くなっています。今はまだ問題ありません。ただ、ふもとっぱらの風は油断できない。この後どうなるのか。